Hazard 6。はい、こんにちは、ブルーホースです。本日もね、バイオハザード6をやりながら人生相談ね、乗っていこうと思います。ちょっとね、いよいよ佳境を迎えているところなんですがね、ちょっとこの先で、前回はちょっと画面の不具合が起こってね、ちょっといろいろ大変な目に遭ってしまいましたんで、さっとね、質問だけ読んで次行きたいと思います。握手感をやめたいです。ダイエットをしたいと思っているのですが、ついお菓子に手が伸びてしまいます。何かいい方法はありませんか？ということでね。一つはその食習慣を変えるっていうことなんですけど、お菓子に手が伸びてしまうっていうことなんで、まず一番大事なのはお菓子をやめることなんですけど、それがやめられないんですよね。ついつい伸びちゃうと。だから、お菓子をピタッてやめるってなると、なんかね、人間って禁じられてしまうと、ついつい、なんて言うんだろうな。いやもう大変な目に遭ってますけど、今やっぱり人間で禁じられるとやりたくなっちゃう性分なんですよ。例えばあの人に会っちゃいけませんとか、あのお友達と遊んじゃいけませんみたいに言われたら、なんかついつい遊びたくなったりすると思うんですよね。それと同じです。 あそこ行っちゃいけませんとかね、この扉開けちゃいけませんみたいな禁断にされてしまうと、人間ってついついね、魔の一歩魔の一点っていうのね、やっちゃいがちになるんで、まさにそんな感じなんですよ。だからお菓子も全くやめちゃいますみたいな風にすると、やっぱり買っちゃうし食べちゃうしね、手元にピーナッツがあったら取っちゃうとかね、柿の種があったら食べちゃうとかね、ポテチにボリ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 ドーンとかね、なるというようなところなので、だからダイエットをしたいと思っているのであれば、まずお菓子の代わりに何か食べるものを、お菓子を食べる代わりに何かを食べるっていう風にすると、それが例えば普段からそのポテチみたいに脂質もカロリーも高いみたいなものだったとしたら、同じ、量を、例えばですけど、カリウムがあるとかね、カリカリ梅にすると、そしたらカロリーがね、ぐっと下がりますから、昆布食べるとかね、っていう風にすると、一気にカロリーが減るんで、そうすると、同じ量食べてたとしても、500キロカロリーと100キロカロリーだったり400キロカロリー違うんで、摂取量が違うから、ちょっとずつそのダイエットは成功に導いていけるというふうに思います。で、だんだんその食べるのも飽きてきたなっていうとか、これ以上食べるとまずいなっていうふうになってきたタイミングで、お菓子そのものを買うのを控えていくっていうふうにすると、物理的にお菓子が手元なくなっていきますよね。初めからいきなりブチってやめてしまうと、やっぱり買っちゃったり手を伸ばしたりっていうのはおのずと出てくると思いますんで、そうならないためにもちょっとずつ量を減らすとか、食べるものを変えるとかっていう風にやっていく方がいいです。全くなしにするっていうのはやっちゃまずいですね。はい、それをやるともう本当になんかなんて言うんだろうな、例えばピタッて止めるじゃないですか、禁煙とかでも同じなんですけど、ピタッて人間やめてしまっている状況で、それがついついお菓子食べれる状況になりましたとか、禁煙でもタバコを一切やめてました、でも今日だけは一服していいよみたいな風にね、なんか居酒屋の場とかで上司とかね、悪友とかが進めてきた瞬間に、プハうめえなとか、お菓子ボリボリうやっぱうまいなってなって、もうなんか止めどなくバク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 食べて、ブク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 太っていくと、タバコもスパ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 吸ってしまって、で、肺がジュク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 侵されていってしまうというような、結末に至るというところなので、そこはやっぱ注意しなきゃいけないというところですよね。なので、いきなりねやめるというような状況をすると、というよりもはなんて言ったらいいだろう、なんか今パシャッと、ごめんなさいね、いきなりねやめるというよりは、徐々に減らしていく、もしくは代替品を使うっていう方法を取ってみられるのがいいんじゃないかなと思います。はい、じゃ あ次の質問いきましょうかね。ちょっと待って、ね、上からちらっ、あ、打てるんだ、ここから足を倒した、あ、じゃもうクリアじゃねこれ、この重要参考人じゃないけど、あ、いるね、なんかね、うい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 、まあいいか、じゃあ、次降りていきたいと思いますんで、やっていこうかな。これ狙いながらね、ちょっと待ってね。ほい、倒した。オッケー。じゃあ次行きましょう。はい。仕事はそこそこ充実しているのですが、生活の方が退屈でつまらなく、何か趣味でも見つけたいなと考えています。いい趣味の見つけ方はありますか？なるほど。ちょっと待って。狙って。あ、外した。外した。あれ？おぉ、OK。はい。そうね、仕事を充実してるんだったらいいんじゃないですか。もうなんなら、その趣味よりもなんか仕事に没頭できるものを
より見つける方がいいかなと思いますね。まあ、それが稼ぎになるのか、それとも自分の生活を満たされていくのか、ちょっとどっちなのかっていうのは分からないところではありますけど、それを考えるのであれば、うん、別にね、なんか無理して趣味を見つける必要っていうのもないかなと思いますね。だから、例えばですけど、なんだろうな、仕事で、まあ、何かやってます、まあ、営業職やってますとかだったら、その営業に関わる別のことを何かやってみるとかねっていうような感じで、まあ、それが、まあ、休日とかを過ごしている中で満足を得られるというようなものであるんだったとすれば、全然それで問題ないんじゃないかなというふうに思いますけどね。うん、なんかね、何かを見つけたいなっていう人って、まあ、確かに大事なことですし、それが見つけられれば今の生活をちょっとね、まあ刺激与えたりとか、ガラッと変えられたりとかっていうのがあって、また新しいね、自分を見つけたりとか、新しい生活を手に入れたりとかっていうのはあるとドーンと思うんですけど、それをなんか無理やり見つけようとして逆に苦しんじゃっているっていうパターンも多かったりするんで、絶対見つけなきゃいけないかっていうと、決してそんなことはないと思います。ちょっと質問のね、回答からずれるかもしれないんですけど、そのところなんですよね。だから、まあ、いい趣味の見つけ方っていうよりは、趣味そもそもいるのかと。で、趣味の見つけ方としても、そのなんか新しいものをガラッと変えるというよりは、なんか今その仕事充実してるんだったら、その仕事の延長線上、もしくは派生系で何かできるものっていうのがあれば、ね、それで十分なんじゃないかなというふうに助けてあげますよ、ピアズ君というところかなというふうには思います。まあ、であと、まあ、いい趣味の見つけ方っていうところでいくとな、なんだろうな、一つ基準になるっていうか、まあ、こういうのがいいかなと思うんですけど、一つは時間を忘れて没頭できるものですね。僕だったらもうゲームとか読書とかだったりするんですけど、完全にインテリなんですけど、まあ、あとはバスケとかね。で、バスケね、やる場所がないからね、趣味としてやるにはなかなかハードルが高いんですよ。でもそれも仕方ないと。でも、まあ、それはいいとして、ごめん、失礼なさい。うん。っていうところなんで、だから、まあ、時間を忘れて没頭して夢中になって、気づいたらもうこんな時間かっていうようなものを趣味にしてみる。いいかなと思います。で、じゃあさらにそれをがなかなかね、位置から見つけるの難しいんですっていうような人も中にはいらっしゃって、その場合はどうしたらいいかっていうと、子どもの頃とか、今よりも若い頃ですよね、になんか気づいたらやっちゃってたけど、今やらなくなったな、時間の都合なのか体力の都合なのか、それとも仲間がいなくなったからなのかっていうのはちょっとわからないですけど、まあ、そういった感覚で、他に昔を掘り起こしてみて、あ、こういうことやってみたらよかったな、ああいうことやってみたかったなっていうことを、あ、やってたなっていうのを思い出して、それをまた繰り返しやってみるみたいなことをね、してみるといいんではないかなというふうに思います。ということでね、ごめんなさい、こんなにチャプター次すぐ終わると思ってなかったんで、あ、終わっちゃいましたね。はい、ということなので、まあ、ここでね、チャプターも終わりましたんで、まあ、ちょろちょろっとスキル。なんか、これ、毎回なんで6になってるんだろうな。ちょっと1に直すっていうのが、めんどくさいんですけど、5万ポイントか。あれね、バトルアタックもいいんだけど、なんだったっけな、コンバットゲージを増やすやつが欲しいんですよ。けど、まあ、とりあえずないんで、3000で買えるジュワボキラーくらいでいいのかなとは思いますね。これがまた2万5000一気に跳ね上がるからな。まあ、お金がもうちょっと貯まって、7万ポイントか8万、7万ポイントね。これ貯まったら、コンバットゲージ上げようかなと。体術好きなんでね、弾薬の節約にもなるし。というところかな。うん。ということでね、趣味の見つけ方と悪習慣のやめ方ということで、今日は回答をさせていただきました。ということでね、本日も最後までご視聴いただきましてどうもありがとうございました。今回短かったですけれども、次回からチャプター2クリス編やっていきたいと思いますので、引き続きお楽しみください。ということで、また次回お会いいたしましょう。お疲れ様でした。さよなら。バイバイ。